はい、というわけでやってまいりました。今日はですね、こちらホンダ N ワゴンです。はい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 、今日もやってまいりました、今日はですね、ホンダカーズ大阪東花園店さんで、車の方をレビューしようと思います、早速外装の方を見てみましょう。ホンダ N ワゴンというわけで、2代目になったこの N ワゴン、5年目にして、フルモデルチェンジですね。先代のね、モデルから比べてすごいね、シンプルなデザインになりましたよね。昔のね、ホンダの K でこういうデザインありましたよね。まるでね、牛乳パックのようなこのデザイン、いや可愛いですよね。このタイプはね、 L ホンダセンシングということで、ヘッドライトがね、 LED のタイプになります。もう少しね、安いグレードは、普通のね、ハルゲンタイプもあるみたいですね。いや、 N ボックスとね、個性分かれますよね。いや本当、四角いデザインになりましたよね。 K のね、サイズいっぱいいっぱいに作ってるんで、デザインがね、すごいフラットなデザインになってますね。真横から見たらこんな感じ。フロントグリルはね、ピアノブラックでデザインされてますね。うん、綺麗。横から見たらこんな感じです。いや、N ワゴンとね、 N ボックスの違いは、N ボックスはね、スライドドアなんですが、 N ワゴンは、4枚扉ということで、まあ乗用車寄りと言いますか、まあベーシックなデザインですよね。いや、このフロントの部分もね、すごいね、四角くデザインされてますよね。で、これボンネットがね、こういうラインで、開くみたいですね。後で開けてみましょう。ちなみにね、このタイプは、14インチの、鉄沈を履いておりますね。これ、ホイールキャップです。で、これね、ここ、ちょっとね、ペコーンと凹んでるんですよね。ここを押すと、給油口が出てきます。無塩ガソリンということですね。ちゃんと、キャップ置きもね、ついてます。後ろから見たらね、こんな感じです。いやー、なかなかね、ベーシックなデザインしてますよね。で、今回のね、N ワゴンの特徴がこの荷台にあります。いや、中開けるとね、こういうね、ほら、棚がついてるんですよ。で、これ、2層式になってるんですけど、いろいろね、組み合わせることができます。まあ、これがね、通常の、広さなんですけども、なんとね、この2段ラックモード、ローフロアモード、ビッグラゲッジモードと、この3種類でね、荷室を広くしたり、狭くしたりできますね。シートね、引いた状態だと、この買い物カゴがね、入らないですね。カバーを取った状態で、あ、ちょうど入ります。あ、これギリ入りますね。この荷台の部分がね、だいぶ広くなります。このシートのね、ここをぐっとね、ほら、片手でね、引くことができます。で、この状態でしたら、もうこれ買い物カゴね、ほら、縦にいけるな。これ縦に詰めますね。ギリこれ入るかな。ちょっと閉じてみましょう。ちょっと当たったかな、今。ちょっと縦には積まない方が良さそうですね。入りそうで入らんかった。まあこれ横に積んでも十分だと。で、ビッグラゲッジモードですね。こうするとね、フラットな状態になります。N ボックスとかはね、座席がもっとぐっとね、下に入るんですけども、N ワゴンはね、座席がね、前後するんで、シートはここまでの高さになると。ただね、ほぼほぼこの2層にするとフラットになるということですね。明日、こうなってんのか。結構ツーツーなんですね。細長いもんだったら、入れれそうですね。スキー板とかスノーボードとか。ほら、こんな感じ。ではね、内装の方見てみましょう。はい、ではお邪魔しますと。おお。内装の方はね、こんな感じです。あ、結構、なんかベージュなんですね。まあ、ベージュというかね、ちょっとブラウン気味なデザインになってますよね。あ、すごい落ち着いたデザイン。シートもね、なんか柄というかね、このファブリック素材にこだわってるんですかね。ボコボコした布地になってますね。あ、すごいなんか、ふわふわする。あ、スピードメーターもね、白いんですね。なんか若干スポーティーさを醸し出してる。これハンドルもね、真っ黒じゃないんですよね。ちょっと深めのブラウンですね。
で、ドア周りにはねちゃんと肘置きがあるんですよね。もちろんこちらにもあります。これは収納型ですね。で、今ちょっとね乗って思ったんですけど、これすごいね乗り降りしやすいんですよね。ほら、ここ足の引っかかりがねないんですよ。このボディのねフレームが結構ね低いんですよね。ここにね段差がねほぼ、まあちょっとあるんですけど、ほぼほぼないですよね。マット1枚分ぐらい引ける厚みがあるかなという感じですね。なのでほら、こう足のね引っかかりがほとんどないんですよね。いや、それにしてもね床すごいフラットじゃないですか。このシートのね下に、ガソリンタンクがあるということで、すごいね室内を広く、設計できているということですね。いや、ほんまに普通ね、ちょっとここねちょっとぐらいボコってなってるんですけどね。あ、でもちょっと手で触ると若干ボコっとなってるかな。で、さっきのねアームレストを上げると、ほぼほぼね、ベンチシートのような感じですよね。ほら、こんな感じなのでね、ほら横移動も簡単ですよね。助手席にね、スッと乗り換えることができます。ほら、スーッと。で、今回のねこの N ワゴン、なんとねこのハンドルが動くらしいです。これですね、テレスコピッチ&チルトステアリングということでね、30ミリ幅、可動式ということですね。これね本当にね便利なんですよ。家族でね乗る方は、これね、私なんかねちょっと背が大きいんでね、こうハンドルをこうグッとね、ほらサイズ感が変わるんですよ。で、ほらちょっとこう上下もできるんですよね。なので私ね座高が高いんでね、うちのね嫁とかはね結構ハンドル下気味なんですけども、私はねこう結構上にねこう上げちゃいます。で、これね電動式もあるんですけど、私ねこの手動式がね素早くて好きなんです。で、このねパッと見ね白いパネルもね、これよく見たらちょっとツヤツヤのね網なんですよね。やっぱこのマテリアルにねこだわってますよね。ほら、スマートフォンを置いてすぐ横に、充電できる USB があるということで、もうこれね必需品ですよね。少し仕切りがあるんでスマホもね転がっていかないですよね。で、イーコンボタンになんとねブレーキホールドシステムがついています。これねほんと便利なんですよね。交差点とかでねブレーキ踏まなくても車が動かないというシステムですね。あ、パーキングはね、いや、この電子式になるんですね。いや、高級で、ホンダセンシングということで、いや、これもうね、標準装備でついてるんですね。ではね、後部座席乗ってみましょう。うわ、広いわ。もうこの足元の広さすごないっすか。いや、本当にね、フラットなんですよね。で、これ見てください。これ傘大きいらしいですね。まあ、濡れた傘とか、靴をねちょっと置けるというスペースが設けられています。まあ、その代わりねこのシート、この跳ね上げにはならないみたいですね。後部座席乗ってみました。こんな感じです。あー、広いわこれ。見てこれ。今ねこれ運転席を思いっきり前にしてます。もうするとね、見てください、これめちゃくちゃ広いっすね。もう足伸ばせそう。あ、足伸ばせるわ。で、こっちのシートはね目いっぱい後ろに引いてます。それでもね、拳ね1個2個3個ぐらい入りますね。いや、広いわ。で、ここね、ほらこれで、シートが、前後ろ行きます。で、あとね、この後ろのシート、なんとリクライニングもできます。ほら、こんなに、あ、結構倒れるんやな。寝転べるぞ。今こんな感じです。これ後ろの方がリラックスできそうですね。こんなにリクライニングするんですね。ちなみにね、ライトつけてみました。後ろはね、こんな感じですね。周りがね赤く光ります。ボンネットこんな感じで開くんですね。これエンジンはね3気筒エンジンということで、いや、すごいね、やっぱ小さいですよね。コンパクトにね収まってますね。ほんとね、ボンネットね、こんな感じで、バカンと、分厚く開くんですね。はい、Nワゴン、どうでしたかね。いろんな機能もね、ついていて、これで十分だなと思いました。こちらの車は、ホンダカーズ大阪東花園店さんで販売しております。詳しくは、下の概要欄をクリックしてくださいね。はい、というわけで、新しくなった Nワゴンでした。じゃあね、ボーイシュ。